マックス・ホロウェイと、ボルカノスキーの、フザー級タイトルマッチ。ボルカノスキーが、判定で勝って、新王者、戴冠ですね。まあ、ボルカノスキーが勝つとは思ってたんですけど、戦術が意外でしたね。戦前は、テイクダウンして、パウンドで、ポイントアウトするかなと思ったんですけど、ずっとスタンドで戦って、まあ、ローキックで攻めていくっていう戦い方を見せて、意外でしたね。ホロウェイ相手にスタンドで戦うのは不利かなと思ったんですけど、まあ、普通にスタンドでも圧倒してたんで、そこが予想外でしたね。で、あと、まあ、ローキックでホロウェイを崩していくっていう、まあ、今まで誰もやらなかった戦い方したっていうのが、すごいですよね。ホロウェイの弱点が、まあ、今回露呈したかなと。今回、ボルカノスキーが見せたような戦い方が鉄則になると思うんで、ローキックで崩して、パンチでいくっていう。まあ、そういう戦い方で、まあ、ホロウェイを崩せるんだなっていう、まあ、今回、証明になったと思うんで、まあ、それをできるか、は実際わかんないですけどね。まあ、ボルカノスキーだからできたっていうのもありますし、まあ、これで絶対王者かはどうか微妙ですけど、で、ホロウェイ倒したってなると、そんな、もう敵もいないですね。マゴメド・シャリポフぐらい。オルテガとかいますけど、まだ大丈夫じゃないかな。ホロウェイ倒したんで、か、ボルカノフスキーを脅かすような挑戦者はいないかな。まあ、シャリポフ倒したら当分安泰かなと思いますね。まあ、リーチ短いのが気になりますけど、体型でホロウェイ勝つっていうのは意外でしたよね。まあ、シャリポフ倒せば長期政権築けるかなっていう感じですよね。